布の墨作ってみませんか。こんな感じでチャークロス作ってること。こんなんでできるんですかね。ごきげんよう、ジャパラーの皆様、ミヤでございます。ごきげんよう、ノブです。今回は、簡単な動画ですが、こんなことやってみようと思います。チャークロス自作キット。面白いですね。ブッシュクラフトさんから出てる、こんなね、缶に入ってるチャークロス自作キットです。ちょっと開けてみましょうね。じゃん、布の墨作ってみませんか。 あとはカンカン、あとね、シール入ってる2枚。あ、それいいですね。1枚いる。いいですか。っていう感じです。こやつの説明書きを見るとね、チャークロスとは綿の布を炭化させたもので、火宇宙紙などにむにゃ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 という説明書きが入ってます。あ、なんだ、これだけなんだね、説明書きは。あれ、作り方とか書いてないんですか。書いてないんですよ、作り方。でね、ブッシュクラスさんのホームページ見たら、まああるやり方で、まあ家でもできるみたいなこと書いてあったんだけど、まあ換気よくしてね。あ、まあまあまあ、なるほど。で、中身がね、説明書き入ってる。ありがとう。よいしょ。チャークロスの作り方。1、炭をそのまま火にかけます。家庭用ガスコンロでは温度を感知し、火が止まることがありますので、アウトドア用ストーブや焚き火の利用をお勧めします。こんな感じね。裏面はなんか書いてある。こんな感じ。あ、裏面、作り方その2が書かれてますね。煙が出始めますが、そのまま続けてください。十分な火力があると、缶から出た煙に引火します。これは正常な現象です。見た目には缶が燃えているように見えることもあります。注意事項として、蓋が熱変形して開いてしまうことがありますが、慌てずに小枝などで蓋を閉じてください。3番、燃料ガスが止まったら十分に自然冷却で冷まして蓋を開けます。布が真っ黒に変色していれば完成です。火種として使用する際は、小さくちぎってお使いいただくことをお勧めします。なるほどね。っていうのをね、ちょっとやってみようかと思います。で、これなんかね、ちょっといいね、布が入ってるっていうね、噂を聞いたんですよ。っていうのは、これ、お、なんかめっちゃ厚手じゃないですか。帆布生地。ああ、はいはいはい。結構厚い。あ、めっちゃ厚いですね、これ。よくあるのが、自作でやると T シャツとかやるじゃない。そうですね、T シャツでやるの多いですね。でもこれでやると、なんていうの、長持ちするっていうの。ああ、厚いから、よく長持ちするってことですね。っていうのが、何枚ぐらいだろう。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 枚入ってる。なるほど。で、今回はこれをね、どういう風にしようかっていうのがちょっとあります。まずは用意したのがこちら、アルコールソープ。渋いですね。ブドーク燃料。あと、ちょっと今日ね、温度低いから、こんな感じでね、風防に囲んで、で、こんな感じでチャークロス作ってやるわ。こんなんでできるんですかね。これでできたら超よろしくない。いや、本当にこんな簡単にできたら最高ですよ。じゃあ、アルコール、まあ許容範囲、目いっぱいまで入れてみます。着火で、ちょっと安定するのを待ちましょう。これで脇から出てくるまでちょっと待つんですよ。プゲヒートでしたっけ。じゃあ、こいつにごとくを乗せて、チャースクロス自作セットオン。これで行ってみたいと思います。それではこんな感じでやってみたいと思います。あ、位置ありましたよ。悪の帽子で、おもり
すげえことなってんな。いや、すごいっすね。結構出てきたね、脇から煙が。なんかすぐに縁が黒くなってますよ。すごい。お、すげえ。缶がだいぶ変形してきてる、すでに。なんかいまいちあれだな、なんか開いちゃう気がする。これちょっと石交換します。でかいやつ。もう見えなくなっちゃった。ちなみにこの机はね、見てない方いらっしゃるのかな、これね提供でいただいたやつです。でこの上にね、これアルミでできてるから多分熱に大丈夫だと思うんで、ちょっと実験でやってみてます。下めっちゃ熱い。やっぱさすがにそうなんですね、うん、下ね今触ってるけどめっちゃ熱い。どうですか。あー確かにこれ火傷するぐらい熱いですね。でもこの風防の外は、うん、大丈夫そうだよ。あ、じゃあそこまで熱触ってるわけではないんですね、うん、だからあとはこの辺のプラスチックのところに熱伝導がなければ多分これ溶けることないんじゃないかな。あ、確かに。いやー、この耐熱性があるってのはいいですね。アルコールが消えたからもう一回やってみましょう。着火だね。あ、ちゃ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 なんてね。途中で開けたらダメみたいなんだよね。火がついちゃうんだよね。赤い火がつきますよね。着火。はい。もう一回。よいしょ。じゃあ、行ってらっしゃい。さあどうでしょうね。楽しみだな。どのぐらいまでやれいいんだろうね。いや本当にこれ出来上がるタイミングは分かんないですね。なんかでもさ、この辺からさ出なくなったらいいんじゃなかったっけ。煙ガスが出なくなったら完成なんですけどね。そうだね、このちょっと出てるこの炎分かるかな。ピュッピュッってこの煙につくこのオレンジ色のやつ、この木の枝で刺してるの分かりますかね。ここ多分これがまだ酸素みたいなやつが出てるんで、燃焼物がね、だからこれが出なくなったらいいんで確かね。そうなんですよ。この煙はどこから出てるやつなんだろうね。俺はなんか石から出てんじゃないかと思う。ただの蒸気だったりください。よミヤさんのお遊び。いやコーヒー飲もうかと思ってこれで、ね、寒くなってきましたからね。これ沸けるんですか。沸くのかね。焼き石に水。あ、すごいじゃん、なんかことわざみてえじゃん。そうですね。あ、消えた。ちょっと開けてみる？もう一回やってみる？ちなみに前僕作った時は開けたら確かに火ついたんですよ。ああなるほどね。でその後すぐ閉じてもう一回火にかけたら一応できました。ああなるほどね。じゃあちょっと開けてみようか。ちょっと開封してみようか。せーの、せ。お、あ、まだもうちょっとだね。ああ、うっすら残ってますね。もうちょっとやりましょう。これ逆さまにしてみる今度。あ、逆からの。うん、採点か。じゃあ逆ね。本日3回目。これで上沸くんじゃない。お、あー、いいですね。責任長だ。これは絶対沸きますわ。次入れるコーヒーはね、これなんかね、地方ごとのねコーヒーの味が楽しめるやつ。東京編ってやつね。優秀。
頼んでみたいな。さあ、お湯沸いたかな。お、沸いた沸いた。おー、来た来た。じゃあ、コーヒーブレイク。これさ、でもさ、お湯、これやかん、やかんっていうかその、クッカー取った瞬間に、あい、開くんで。大丈夫だ。はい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 。はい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 。大丈夫でした。じゃあ、コーヒーブレイク。はい、飲む、はい。あ、ありがとうございます。ああ、いい香り。東京の味らしいよ。わ、すっげえさっぱりしてる。あ、すーげえ。超飲みやすい。東京はそんなさっぱりしてるんですかね。すげえさっぱりしてるね。こいつ超さっぱりしてる。はい、3回目消えました。どうしようか、見てみようか。カンニングしてみましょう。せーの、よいしょ。あ、でもお酒じゃない。お、あちゃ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 。あ、できてそうですね。じゃあ2枚目3枚目とか違うもん。あ、できてるできてる。あ、ついた、やっぱついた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 。冷やしましょう。ってことはアルコールストーブで3回30分ぐらいですかね、うん、30分ぐらいだね。30分ぐらいで良さそう。じゃあ一旦これは冷まします。おい、さすが冬。すぐ冷えた。一応ね、もう一回じゃあ開けてみようか。これでつかなかったらいいんだよね。そうです、そうです。よいしょ、パカッ。おお、ちょっと手袋。あ、もう全然冷めてますか。うん、完璧。あ、完璧よ、ほら。うわー、綺麗にできてますね。これ超簡単じゃない。いやー、すごい。あ、ってことは分かった。100均の缶でハンプの布買ってきて、はいはいはい、こんな感じに入れて、うんうん、アルストでやれば簡単だよね。本当ですね。メタルマッチでね、ちょっと着火してみましょうか。あ、ちぎってみましょうか。このぐらい、こんな感じでいきます。お、ついたついたついた。あー、ほら、来てます、来てます。完璧なチャークロスです。あー、しかもなんかめっちゃ広がってますね。あ、これいいね。いいですね。やっぱハンプでやるのがいいんだね。はい、こんな感じで今回はブッシュクラフトさんのチャークロス自作セットで、しかもアルコールストーブでチャークロスを作るっていう動画でした。案外簡単で、ガスコンロとかガスバーナーとか、まあ、簡単な火器があればこんな感じでできるという、ね、こんな火遊び道具ができると。確かに、まあ、何回もね、キャンプ行く人は焚き火行って準備してから次のキャンプで使うってことできますけど、うんうん、まあね、そんな頻繁に行かない人は準備してから行きたいんで、うんうん、家でできるって言ったらいいですよね、うん、ちなみに値段いくらなんですか？これね、いろいろね、アマゾンとかね、いろいろね、料金はね、かなり違いました。まちまちだったんですね、うん、でもね、ブッシュクラフトさん、サバイバル .jp かな、うんうん、ホームページの方で、ね、うん、で買ったら500円。あ、この商品も一応ね、概要欄に、これにね、概要欄商品リンク貼ってますので、もしよかったら参考にしてみてはいかがでしょうか。そんな感じでご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録よろしくね。